今日はね、東十条までやってきました。いや、このね、階段を降りてね、また行きたいと思います。今日はね、この間なんだかんだ言って来たくないと嫌がってたやつをね、強引に誘ったんでね、まあいい店であることを願います。いや、今日もね、黒松を求めてこんな人が並んでるということですね。いや、なんかね、巣鴨っぽいね、雰囲気が。やっぱり今日はね、このからし焼きの元祖と言われているトンパチで朝から一発決めたいと思います。寒いね。おーい、いやー、キンキンだよ、キンキン。うい、うい。あー、冷えてる。うまいな、冷えてて。すごいね、火が。まず汁からいってみようかな。あ、うまいな、これ。いや、うめえな。熱もうまい、うん、下してこうか。あ、うまい。いや、でも飯に合うね。すげえ飯に合う。いや、食べましたけどね、ニンニクが効いてドロッとしててめちゃめちゃうまかったです。僕らビール飲むんでライスを小にしたんですけど、がっつり食べる人はライス大の方が絶対いいです。合うので。で、ちょっと並びますけど、早めに行って、まあ食べた方がいいんじゃないかなと思いました。この値段でものすごく満足でした。ごちそうさまでした。俺2個買うから1個やるよ。2個買うから1個やるよ。うん、これでいいんだよ。いらない、この間買ったから。ね、いつもいつも買ってたら、きりないから。出てやれ。え？出てやれ。え？出てやれ。いいよ、もう邪魔だもん。はい、どうも、おはようございます。お待ち、今日コピー4日ほどです。はい、おはようございます。